<laughs> なんだ。うち、なんか怖い話ある逆に。逆に。僕らほら、ちょっと未熟だから。あるよ。あっ。じゃあ、いくよ。そうね,ね。水も甘いも噛み分けてきたと思うんで。うじ、はいはい、さんのね。つい、3日前の話です。私は仕事の後、いつも通り、マネージャーさんに連絡しようと、携帯を見ました。 すると、見慣れない名前が一つ、着信履歴に残っていたのです。<laughs> 誰だっけな記憶をたどってみると。あああの人だなんとその人は、私が、22歳くらいの頃、少し素敵だなと思っていた。 2つ年上の男性からだったのです。なんだろうな。どうしたんだろう。金曜日の夜だから。もしかしたら、この後久しぶりに飲みにでも行こう。そういう電話かな。そう思った私はすぐにかけ直しました。15分後だったから大丈夫だよねと思って勇気を出してかけ直してみたんです。でも、 相手は出ず、留守番電話にもならず、そして、次の日の朝まで、返信はありませんでした。なんだ、ただ酔っ払ってかけちゃっただけなのかな。なんだ、残念だな。そう思っていた次の日の夜。私は、妹と妹の友達とご飯を食べていました。すると、うるるるる。 電話がかかってきたのです。妹に、どうしよう、電話がかかってきちゃった。すると妹は、早く出なよ早く出なよと、促してくれました。私は、騒音を断ち切るため、そのまま携帯を立って、お手洗いに行きました。<laughs> もしもし、勇気を、電話に出ると、電話の向こうから、 もしもしあやちゃんですか嫁です。と、かわいい声が響いてきたんです。あれダメだった<ー>あれダメだったこんなガチなやつ言っていいですかあれ面白くなかったあれダメだった ちっジャンル間違えゃたあれ怖くなかった超怖くないあれもう怖い怖い。もう怖い怖い。もうドロドロしすぎ超ドロドロしてた。いやーもう怖かった。マジドロドロしてた。いやーもう怖すぎてスイカが。うまいっすよ。あれスイカって美味しいよね。スイカ、スイカってうまいっすよ。うん。え、ダメダメ超怖かったんだけど。小説え、なんでリエーションの話になってるの あでももがううまいよなもう一回伝わらなかった、うん、あのねなんかたまたま電話かかってきてなんだべなと思ってねはい、はい、折り返しても出なかったからね、はい、なんだべなと思ってたらね、うん、次の日電話かかってきて「うん、あもしもし」って出たら「もしもしあやちゃんですか?」って言われたから「うん、え何?」と思って「あのどちら様ですか?」って言ったら「まる、うん、の嫁ですけれども」って電話がかかえてきてたよね怖かった はい、全然、私もなんで電話かかってきたか分かんないんですけど、むしろちょっと期待しちゃってたのに、いつ <laughs> でも気だって結婚してたってことでもちょっとショックだけどさ、うんうん、そんな、そんなねえー、ね全く怖かったよ。ね